シールの貼り方。綿棒の片側に水を軽く含ませます。白いシートをそっと剥がします。シートにペーストが残ってしまったら指の腹で押さえて絵をフィルムに押し付けます。白いシートを剥がせました。水を綿棒に少しつけます。綿棒の芯を指の腹で転がすようにして水をヘナの絵につけます。水のつけすぎは絵がにじんでしまうので注意です。水がつきすぎた箇所は綿棒の乾いた側で水を取り除いてください。シートの準備は終わりです。自分の貼りたい場所に貼ります。絵の上は強く押さえず絵の周りの空気を外に抜きながら貼り付けます。最後にグリーンのつまみを引っ張り、二重になっている上のフィルムを剥がします。マスキングテープは残ります。痒みが出たりしなければ6時間このまま置きます。6時間後にマスキングテープを持ち上げるようにしてシールをすべて剥ぎ取ります。そして完成です。使用上の注意をよく読んでください。終わります。